2食付き宿泊券をペアで1名様にプレゼントいたします。さあというわけで抽選をお手伝いいただく方をご紹介いたしたいと思います。島根観光大使の安田恵梨香さん、そして応援団として島根県観光キャラクターの島根っ子にも登場いただきたいと思います。どうぞ。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それではもう早速抽選の方に移ってまいりたいと思います。当選されました方は本人確認ができるものをお持ちになってこちらのステージまで来ていただきたいと思います。それでは早速安田さん、まずはですね、はい、石州和紙のレターセット5名分ということで安田さんに抽選をしていただきたいと思います。はい、お願いします。はい、では聞きたいと思います。はい、お願いします。はい、ありがとうございます。すみません、では、こちらの会場にいらっしゃいますでしょうか。会場にはいらっしゃってないですかね。まあ、今この会場にいらっしゃらない方に関してはですね、郵送でまたお届けするということになっておりますので、ではこちらまず1名様分ということで、はい、はい、ありがとうございます。じゃあ続いてまいりましょうか。2人目ですね、ありがとうございます。続いては、はい、山形郡北広島町のいらっしゃいますでしょうか。ちょっと今もこちらにはまたいらっしゃらない感じですかね。はい、じゃあ続いての方また参りましょうか。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。広島市東区からお越しのいらっしゃいますか。いらっしゃらないですかね。ちょっとこの会場にはなかなか見えてない方が多いかもしれないんですけれども、じゃあ今3、はい、お三方ということで、はい、続いてあと2名ですね、はい、よろしくお願いします。はい、はい、ありがとうございます。広島市東区からお越しの、漢字を書きましてお名前何とお読みするんでしょうか。天様でしょうか。天、あ、合ってますか。いらっしゃいますか、もしかして。あ、はい、はい、手が上がりましたね。ですね。お、はい、ありがとうございます。どうぞステージの方にお越しください。はい、ありがとうございます。あ、こちらですね、お見せするんですね、失礼いたしました。ではこちら石州和紙のレターセットです。ありがとうございます。おめでとうございます。ということで今4名の方にプレゼントを、はい、させていただいたので残り1名ということですね。はい、ではお願いします。はい、はい、ありがとうございます。三田島市からお越しのはいらっしゃいますでしょうか。あ、いらっしゃらないですかね。はい、ではこちらの4名の方には郵送でお送りさせていただくということで、はい、はい、石州和紙当たった5名の皆さんおめでとうございました。おめでとうございます。さてそれでは続いてまいりましょうかね。続いては
海岸のあるお宿武田旅館のペア宿泊券です。さあどなたに当たるんでしょうか。続いても抽選してまいりたいと思います、はい、ではお願いします。はい、では引きたいと思います。はい、これでいきましょうか。はい、では、あ、こちら大阪府からお越しの、この会場にいらっしゃいますでしょうか。ちょっとここにはいらっしゃらないかな、まあ、わざわざ大阪から、ね、来ていただいたということで、はい、ではこの、はい、嬉しいですね。じゃあ皆さんに、武田旅館のペア宿泊券をお送りさせていただきます。ありがとうございます。おめでとうございます。はい、それではいよいよ最後のプレゼントとなってしまいましたけれども、最後はですね、諏訪野のお宿吉野家のペア宿泊券です。さて、この会場にいらっしゃる方にね、当たるといいんですけれども。そうですね。はい、では安田さんに最後の1名の方の抽選をしていただきたいと思います。はい、ではそれでは引きます。お願いします。こちらで、呉市からお越しの、いらっしゃいますでしょうか。ちょっとこちらにはいらっしゃらなかったですかね。では、諏訪野のお宿吉野家のペア宿泊券をプレゼントさせていただきたいと思います。ありがとうございます。皆様、ご応募いただいた皆様、本当にありがとうございました。ありがとうございました。ちょっと当たらなかった皆さんは、また来年もね、ぜひチャレンジしていただきたいと思います。ありがとうございました。さて、中国電力山陰合同銀行の提供でお送りしてまいりました、島根ふるさとフェア2015、こちらの島根ふるさとステージ、昨日今日の2日間にわたって島根県のさまざまな郷土芸能でお楽しみいただきましたが、以上をもちましてステージプログラムの全てを終了とさせていただきます。なおですね、この島根ふるさとフェア、会場は4時30分までとなっておりますので、お買い物などまだお済みでないという方はぜひお早めにお済ませいただきたいと思います。それでは島根ふるさとステージ、島根観光大使の安田恵梨香さんと島根っ子と一緒にお別れをいたしたいと思います。本日は誠にありがとうございました。ありがとうございました。司会進行役は TSS の木村さん、今日がお勧めしてまいりました。最後までどうもありがとうございました。